はい、こんにちは、笠又博物館です。今日はですね、こちらパスポートを発見します。初めて、人生で初です。海外に行ったことがないので、今年はちょっと海外に行こうと思ってパスポートを発見したいと思います。そして証明写真も撮りました。ちょっとブサイクですけどね、まあ、元がダメなんでね。ということで、市のね、役所に来ておりますが、お金がね、1万8000円だか1万6000円だか、収入印紙とかね、必要みたいで、そんな感じで来ております。どのぐらいのね、日数かかってとか、ちょっとそういうの分かればいいかなと思います。僕も何も分からないので、まあ、動画を通じてね、伝えていければいいかなと思っております。じゃあ行きましょう。はい、まずは必要なものが戸籍謄本ということで、まず戸籍を取らない、謄本を取らなきゃならないので、そのまずは整理券番号でお待ちしてます。まあちょっと平日ですがね、ちょっと人がやっぱいっぱいいるので結構時間かかりそうですね。はい、ということで今ね、戸籍謄本取れて、あと今これ来てから15分か20分ぐらいかかったかな。でこれで多分、ね、書類が全部揃ったので、あとは、パスポート発券の受付をしてどうなるかって感じですね。はい、ということで今書類を全部提出してね、受け取り、結構早いですね。今日が1月23日なんですが、パスポートの私が2月1日ということで意外と早い。で受け取りは本人に限り、そしてあとは収入印紙が1万4000円と県の証紙が2000円ということで1万6000円パスポートの箱にかかるということで、あとじゃあ2月1日以降パスポート受け取りまでちょっと待ちましょう。はい、ということで受け取り完了。めっちゃ嬉しい、初パスポートでございます。やっとできました。すげー、めちゃめちゃ嬉しいです。本当になんかね、 IC チップが入ってたりとかいろいろあるみたいで、まあちょっと中はね見せれないんですけど、やったね、日本国民であることを証明する唯一のものでございます。やりました。ということで意外とすぐ簡単にできます。本当ね、一瞬ちょっとこう腰を上げて行くぞつって行くだけで全然すぐできるし、お金もそんなかかんないので、やっぱいざとなった時に必要だと思いますので、ぜひ皆さんもね、パスポート、まあ持ってない、まあ海外行く予定がない人はいらないかもしれないですけども、こんな感じで取れるよということで、あと1点お知らせでございます。なぜまあ笠又博物館会これ取ったかというと、もちろん海外に行くからパスポート取ったわけで、明日、2月の27から、ベトナム、そして中国の方に行きたいと思います。また改めてね、告知の動画たくさん撮りますけども、現地にいるね、まあ僕の視聴者さんとかと会えたらいいかなと思っております。現地のね方と、ちょっと翻訳してもらったり、動画ちょっと制作手伝ってもらったりしますが、まあそんな感じでね、お楽しみください。今年の笠又博物館の旅は海外ということでやっていきたいと思います。まあ他にもね、日本でもやりますのでお楽しみください。それではパスポートはこんな感じでした。また明日。